プロスペース。はい。ということでですね、今回はですね、プロスペース新企画、まあって言っても1回しかないんですけどね。今回の企画はですね、こちらです。じゃーん。iPad 購入。なんか1月にお正月アップルストアで買うとポイントキャッシュバック結構ついてて、でそれで買ったのとうとう。しかも今回よ、これプロスピで出すってことは、今回の動画がですね、プロスピリアタイ iPad 使ってみたら本当に打てるのかっていう動画です。よくみんな言うやん、言ってましたね、ロッテの選手もとか、はい、あと VIP さんとかフレイさんとかも、はい、iPad を使うと打率1割上がるって言って、そんな違うんかっていうね、はい、っていうところを iPad を使って、で動画はもう撮ってんの、あ、撮ってるんです、撮ってんの、はい、キャンプ中に。だから動画は撮ってるから、その動画を今から見てほしいのよ。まずですね、最初にですね、こちら撮ってたやつね、ちょっと見てもらいたいんですけど、ベストナインタイトルホルダーの累計契約書、誰引けるかっていうところで、やっぱ欲しいのは村上、坂本だったの。でそこで坂本はね、ガチャで引いて、坂本、大島、ガチャで引いて、で誰が来るのかっていうところで、累計村上、やばいっしょ、すごいっすね。これを持って、これを速攻、極みにして、大会に臨んでるんで、もう今終わってんだけどね、プロスピチャンピオンシップ、中四国大会にエントリーしたんだよ。前回も中四国大会で、2万位、2万位ですね、1年前、はい、だからそれを最初はこれでやってて、で、キャンプ視察に行ってから、これに変えようっていうことで、キャンプ視察に行って、これに変えたんだよ、はい、でそこからやって、何位になったのかっていうね、はい、じゃあまずはそちらの、ね、初めて、この動画は初めて使った試合です、ご覧ください。さあ、先発石川ね、まずね、投球は手だ、投球は手、このね、シンカーの、あら、ちょっと、もうピッチングが難しいな、うん、このね、外のこの出し入れよ、シンカーと高速シンカー。そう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 、はい、変化球わずかに外れてボール、スリーボールツーストライク、そうファーストゴロ、オッケー、ワンアウトです。そしてキャッチャーは片崎、このバッテリーをスワローズ打線が、ちょっと iPhone の時に比べたらちょっと投球がちょっとベスピが出えへんな。そのまま入ってアウト。3番バッター鈴木、お、ベスピ出た、やっと、はい、オッケー、キャッチャーフライ、スリーアウトです。塚本を0点に抑えて、これから1回の裏に移ります。動きはめっちゃいいね、しかもでかい、ああ、そんな言うほどなんか見えへんけどな、回転、まあ、でかいからね、ちょっと若干投球は遅く感じるかな、 iPhone の時に比べると。 OK、 抜けたか、ああ、ライトフライ。2回になります。スワローズの攻撃。惜しいボールでしたね。はい、変化球は動かない。ああ、やめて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 よ。お、途中で止まったで。いや、超ミス。ちょっとなんか iPad の投球。めっちゃ難しいな、このタイミングを合わせるのに。いやー、今のは痛いわ。これ外しよう。このバッティングを見せるかと思ったら、投球にすごい難しさ感じる。バッターは7番に入っている村上。ボール先行です。配球はもう完璧なのよ、石川の。先制されてしまいましたけども、この高めのボールファウルになります。ワンボールワンストライクです。タイミングを当てるのが難しい。お、いいね、オッケー、オッケー、若干早かったからツーシームがドンピシャだったタイミング。さあ山田です、行こうよ。もう若干やっぱり iPhone より遅く感じるね。いやー、このタイミング合わせづらい。さあ、
これでいこう。よし、OKOK、同点。いいよ。ツーシームの方がタイミング合ってるね、何気に。いや、そんな1割も上がるか、これ、打率。押したか、あーか。高速シンカーとシンカーの出し入れ。そう、オッケー。バッターは9番に入っている坂本。石川、まずは先頭バッターを打ち取っています。それが何げにね、シンカーと思って見逃すんだよ。お、振ってきた。わー、振ってきた。見逃すと思ったら、また外の出し入れか。ここはゾーン内で変化するボールも有効でしょうね。どうしよう、もう甘め。よし、おナイス、掛布さんナイス、グッド、掛布さんナイス。外れましたか。いいボールでしたけどね。これが4球目。どうやこれで。いいね、我慢できず、いいね。さあ、里崎行こう、里崎行こう、打っていこう。そうですね、先輩ですよね。なるほど、読み間違い。OK! よっしゃ、抜けた。 OK! いいバット投げも良かった。 Good! 里崎いいよ、使用感も最高だよ。さあ、さよなら行こう、さよなら。次は坂本が入りますけど、ここは決めるより繋ぐ。そうですね、高め、際どいところ、外の低め、高めに1球外します。いやー、ここで来て引っ掛けだ。進塁ラウト、ツーツーゴー頼む、ツーツーゴー。いやー、オーク、さよならヒット行こう、さよならヒット。いやー、里崎バッターボックスは3番鈴木。まあでも守備はいけるよ、ミスしないように。おお、村上取れたろ今。ってくれ。お、よし、オッケー、ナイス、今のよかった、ナイス。6、4、3、ダブルプレー、オッケー。いやでもまあいい、進塁した、ボールか。おしおし、さよなら、 OK、 勝ちました、なんとか。どうですか皆さん、まあ、感想としては初めての時はそんなよく分かんなかったね、正直。あとでも一番感じたのがピッチングがめっちゃ難しい。そうなんです。あとベストピッチ出ない、この感覚がスマホと全然違うから、ベストピッチが全然出なくて、だから失投ね、投げて吉田正尚にホームラン打たれちゃったんだけど、めっちゃ難しい。だからそれ慣れなきゃいけないね。そのタイミングが全員違う、そう、打つよりもピッチングめっちゃ難しくなる。で、打つのはよく分かんなかったけど、そっからずっとやり続けて、ね、iPad で。そしたら遅い球は見やすいね。やっぱ結構変わりますか。うん、ちょっとスピード感はゆっくりになる、やっぱり。回転は、まあ、見えるけどそこまで見えない見えるけどね、まあ、こうスマホに考えたら全然見えるなんだったけど、あと打率、あとまあ今まで結構1年間ぐらいやってきてるから、なかなか上がんないんだけど、そんな上がんないよ、俺の能力じゃ。上がらないですね、うん、そんなびっくりするぐらい。まあでもこっからやり続けたらまだね、そんな時間経ってないから、こっからやり始めたらちょっともうちょっとあれはなるのかなと。現在ですね、集計中なのよ。なんかチートがいるらしくて、集計中らしくてよくわかんないけど、俺のチームメイトのライク君が強すぎて、お前なんかやってるやろって言われて、なんかそんなやってねえよって言ってやってたけど、強すぎて、なんか1位だったもん、関東大会。すごいね、やっぱ強いんですよね。あと VIP さんとクレイさんの動画見てたけど、お互い同じ順位ぐらいで競い合ってるっていうねでも俺はね、今回もう終わった、一応終わったのよ、はい、これで
全試合で終わって、でそんな再々できなかったんだけども、大会成績は22勝11敗、はい、最後も8連勝か9連勝ぐらいして、アイパッドに変えて、うん、あのレートも1回ツイッターに出した時は6000目標って言ってたんだけど、6418で4597、ここでね5000超えちゃうともらえるのが減るから、これこっから頑張って、次2500以内なのよ、こっから頑張って時間もないのに無理やりやって2500以内行くのと5000以降に落ちるのと、どっちが確率高いかなって考えたら5000以降に落ちる方が高いから、もうこれは4000以内の報酬をゲットしようっていうところでもうやめたの、ここで。もうあとだってそれでもあと1日ぐらいしかなかったから、無理やりやる必要もないからこれです。でも去年の2万円からすごくない？そうですね、2万円から4000以内よ。まだ最終集計、今現在4597ってなってるから、今集計中だから最後どうなったか分かんないけど、まあ4000以内は確定だね。2万円から4000以内、俺いけるな。次は監督ではなく出たいね、おっさんが一人だからこの次回は監督も試合した方がよくない？面白いですね。な、監督だけの大会みたいな。それは OB のやつですねそう OB もうやんないのかな。でも俺はどうですか皆さんね、まあまあ頑張れたと思う。まあでも中四国大会ね、俺を踏み台に代表に勝ち上がって皆さんね、ぜひ頑張ってください。ちなみにですね、名人とかも倒したのよ、奇跡の4対0で。4対0か、うん、名人8、あと名人6位にも3対2で逆転勝ちしたり。すごいですね、うん、能力上がってんの。あとね、ピッチングがねうまいわ。明らかにピッチング打つのよりピッチングの配球が良くなってるそう、なんでかっていうと、あとスピリーグの監督でずっと見てたからやっぱ結構アウトコース投げちゃうんですか。うん、あとやっぱそう、どういうところからどういう変化を曲げたらいいのかっていうのをめっちゃ勉強してるから、俺配球がめっちゃ上手くなってると思うんだよね。だからそういったところでね、いい感じでできてんじゃないのかなと。ということでですね、今回ね大会残念ながら代表になりませんでしたけども、まあ4000人台だったんで、次の大会も頑張ります。こんなガチでやってるやつおらんやろ、おっさんでキャンプ中に、キャンプ中頑張った夜